められて、その米中協力みたいな、そういう感じだったんですが、今年に入ってからですね、打って変わってこうその対立が深まるということになっているのはご案内の通りです。まあ、春以来ですね、そのアメリカが中国になってはこう貿易制裁という話を持ち上げているのか、中国もですね、おそらくそう来ると思っていたと、ちゃんと準備はしてありますという感じでですね、まあ、その4月5月と、交渉はしてたんですね。で、まあ、5月には一旦、まあ、これでなんとかこうとりあえずは休戦先送りみたいな感じになったのかなと思ってたら、6月ちょうどその、金正恩さんとの首脳会談が終わりやいないやみたいな感じでですね、またこの貿易戦争が再燃をして、7月の6日にはとうとう、アメリカ側の制裁措置が、まあ、動き出す、中国も即日それに対して対抗措置を打つ、まあ、それに対して、まあ、この当初500億ドルといったやつもですね、340と160というふうに分けて、第2弾というのは先般、先週10日ぐらい前ですか、打ち出されました。で、9月にはですね、さらにアメリカ側は2000億ドル追加をするということを言っていて、中国もそうしたらまた対抗措置を打つというふうな形で、いよいよ、問題が深刻化しているという、そういう気配になっているわけですが、まず最初にそのなんでアメリカはこういうふうなその貿易戦争を中国に仕掛けたんだろうかという点について、まあ、その考えを申し上げたいと思います。もともとのトランプ大統領はですね、その大統領選挙の最中からですね、まあ、その中国を激しく、まあ、攻撃をしていたわけですね。で、まあ、その 45% の関税をかけるんだとかとかっていろいろ言ってと、まあ、トランプが、大統領に就任してもう1年半以上経つわけですが、1年半経ってみるとですね、意外と、選挙戦の公約したことについてはですね、意外とこれをなんとか守らなきゃいけないと、有権者に対する約束は守るっていう、そこは意外とブレない人だと、コロコロ変わると言われていた痛みもかかわらずですね、意外とそこはブレない人でっていう感じがしてます。そういう中で、中間選挙も近いんで、そろそろ公約をなんていうか、その手形を落とさないか、まあ、こういうふうなことでですね、今年に入ってから急にやりだしたんだろうと、まあ、こういうふうな、なんていうか、こう見方が成り立つわけですが、まあ、それももちろんあると思います。ただそれだけではないと、こういう点が重要かなと思います。というのはですね、今の中国をこのままにしておいてはいけないと、これ以上のさばらせるなとは言うと語弊がありますが、まあ、そういうふうなその中国に対するかなり敵対心と言いますかね、それはですね、今アメリカの中で、まあ、超党派の支持があると、決してトランプ政権がストンプにやってるというだけじゃなくてですね、これまでの主流的なそのまあシンクタンクだ、あるいはその政界、あるいは官界の OB だと言われるような人たちも含めたですね、こう主流派の人たちの中でもですね、中国をこのままにしちゃいかんというのはですね、超党派の支持があるということを忘れちゃいけないんだと思いますね。そういう超党派の支持を背景に今米中貿易戦争が戦われているという、これがちょっと大事なポイントの一つだと思います。なんでそういうことになっちゃったんだろう、なんで超党派がそういうのが中国に対して厳しい見方を取るようになったんだろうという点についてはですね、大きく2つ原因を挙げることができると思います。一つはですね、まあ、中国は必ずしも私はそんなこと言った覚えないと言うかもしれませんが、中国全体を覆う時代の空気みたいなものの中でですね、やはりやがてはアメリカを追い抜いて自分たちが世界一になるんだみたいな、まあ、中国のドリームみたいなものがですね、随分と喧伝されて、中国の国内でもそういう国民のなんていうか、こう野郎時代 の、 こうその、夢みたいなものをですね、どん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 こう持ち上げるみたいな、そういう風潮がある中でですね、中国は俺たちアメリカを抜いて自分たちが世界一になるんだって言いやがってるなと、まあ、こういうふうな、なんていうか、こう見方がアメリカの中に随分出てきたと、負けず嫌いに火をつけたみたいなところがまずあると。それともう一つですね、意外と、重要かなと思うのは、トランプが当選したっていうことをですね、これは
中国だけじゃなく全世界がかもしれませんが、アメリカの民主主義が壊れちゃったと。こういう重大なエラーを発生する政治システムって問題があるよねというふうな見方っていうのは、これ中国でもすごく強かったと思うんですね。こういう重大なエラーをなんとか生んでしまうようなあなた方の政治体制よりも中国の政治体制の方が優れていると、中国人は我々に向かってそう言ったという理解が相当アメリカの中にあります。そういうことをはっきり言うアメリカの人たちがいます。本当に言ったかどうかは別として、アメリカ人はそう受け取っているわけですね。この野郎とは言いませんけども、やっぱりそのアメリカに対してですね、まあ、ちょっとこう侮辱しすぎたというか怒らしちゃったという部分が一つあると思います。もう一つ大きな原因はですね、最近その、まあ、例えば情報技術、ビッグデータだ、人工知能だ、あるいはその EV だなんだみたいなもので、多少見るかもしれませんが、中国のその科学技術とか、まあ、ニューエコノミーと言われるようなものはですね、まあ、西側の我々の想像を上回る勢いでなんというか発展しつつあるという、これがですね、この2、3年急速に感じられるようになったということがあると思います。この結果ですね、もう圧倒的に世界ナンバーワンを自認してきたアメリカがですね、こういうハイテク分野で中国に抜かれるんではないかという強い不安を抱くようになってきたと。これはもう一つ大きな背景のとしてあるんだと思います。でこの結果ですね、中国をこのままにしておいてはいかんとこういうことになってきたような印象があります。まあ、そういう中でですね、始まった米中の貿易戦争ですが、まあ中国に関して言えばですね、習近平さんには、習近平政権にはですね、やっぱり大きな誤算が一つあったと思います。ちょっと詳しく説明している時間はないんですが、今中国は国内経済政策としてはですね、ちょっとこう、その景気が悪くなっても仕方がないと、ここはちょっと引き締め政策を取らざるを得ないというふうな状況にあります。まあ、そういうその引き締め政策を取らざるを得ないと、景気悪くなるからしょうがないじゃないかっていうところでですね、米中貿易戦争が本当に始まってしまうというのはですね、これはちょっと想定外のところがある。事前に回避して収められるはずだと思ったのがですね、重なっちゃったと。これは習近平さんにとっての大きな誤算なんだと思います。政府はそのところ読み誤ったよなと、困ってるよなというのは国民も感じている部分があって、ちょっとこう先行きに対する不安感が増して、まあ、経済的なマインドってのはですね、今かなり悪くなっている。そういう意味じゃ非常に困ってる部分っていうのがあると思います。ただ誤算をするのは、誤算をしているのはですね、中国だけではないんじゃないかなというふうに私は思っていて、トランプ政権側にも誤算があるんじゃないかと思います。どういうことかっていうと、中国のアメリカからの輸入ってのはですね、1300億ドルしかないけども、アメリカは中国から5000億ドルの輸入していると。こうやって貿易制裁対抗措置ってこうやってですね、引き上げ合戦してた時にですね、もうあっという間に中国はもう1300で打ち止め、これ以上ついていけないっていう、もうそれぐらいなんていうかこう、その力が違うんだと。したがって中国はもう早晩ごめんなさいって降参してくるだろうっていうですね、まあ極めて経済的なそろばん感情でですね、中国はもうかなわないと観念して頭を下げてくるはずだという楽観があります。私はそんなことにならないと思います。外国の恫喝的なとか要求にですね、膝を屈したりなんかすればですね、政治家は国賊と呼ばれてですね、政治的な力なんか失ってしまいます。それが中国の伝統です。南宋の時代以来900年続く中国の伝統です。なごめんなさいを言いたくてもですね、とってもじゃないけど言えないっていう、そういうふうな状況に習近平政権は置かれるのだということについての理解というのはですね、トランプ政権の高官の中にはないんだと思います。中国を知ってる人なんていないから。だとするとですね、トランプ政権もそこに誤算があって、でやってみるとですね、なかなか頭を下げてこないと、あれっていうことになると、2000億ドル、4000億ドル、これでもかこれでもかってやってるとですね、おそらく、まあ、今年中なのか来年なのか分かりませんが、世界経済だけでなくアメリカ経済にもですね、何かまがまがしいことが起きるっていう、そういうふうな展開になる可能性が大きいと思います。米中のその貿易戦争について、
なんとなく日本ではですね、なんとなく米中両大国がなんかやってるなって、なんかこうその対岸の火事じゃないですけども、なんか、その見物気分みたいになってるところがあると思うんですが、それは大きな間違いだと思います。中国は膨大な対米貿易黒字を抱えていますが、膨大な対米貿易黒字の裏側にはですね、日本、韓国、台湾の間接的な対米輸出がみんな隠れてるわけです。最終組み立ては中国でやってるんで、我々は直接表に出てこないけども、あん中にはたくさんの日本製の部品だなとか、みんな隠れてるっていうことを考えればですね、制裁規模が2000、4000となればですね、これ直に日本経済にもアジア全体にも効いてくる部分がある。そこをまず忘れちゃいけないと思うんですね。いや、でもあんまり大してなんかこう、その貿易戦争始まったって感覚ないですがっていうのはあると思います。ただですね、ここでも忘れられてるのはですね、7月から始まった500億ドルの制裁っていうのはですね、その手前で5月6月に駆け込み輸入が行われてます。これは海運の統計なんかを見るとかなりはっきりしてるんですね。9月にはまた2000億ドルが始まるってんで、今7月8月また駆け込みが行われてます。その分だけ手前がこうやって上がるわけですね、経済活動は。後に来るのは何かというと反動落ち込みが来るの。そこまでもう全部もうセットされてるようなもんですから、これからだんだん厳しいことになってくるだろうということになります。もう一つ心配なのはですね、米中でハイテク冷戦なんて言葉が、言われるようになってきたということです。確かに通信機器メーカーの ZTE に対する制裁だとか、アメリカの、ベンチャー企業に対する中国の投資は全部ブロックするとかですね、IT のところまで自由貿易のリーディング業種だったんですが、もう IT は自由貿易はやらないっていうのに近いようなですね、例えば雰囲気の変化っていうのがあるんですけれども、また不幸なことにですね、北東アジア一帯ってのはみんなこの IT の自由貿易で栄えてきた地域です。これが自由貿易をやらないっていうことになるとですね、この北東アジア地域にとっては大きな、これはマイナスになってくると、長期的にそういうふうな未来がなんとなく見えるような気がして不安です。さらに言えば IT だけじゃなくて、トランプさんの保護貿易なんかを見てるとですね、もう21世紀の自由貿易ってのは退潮に向かいつつあるんだなという不安があります。ただ自由貿易が退潮すれば次に何が来るかといえばブロック経済と、80年前90年前に起きたのと同じことがまた再現される可能性があります。今の時代にブロック経済というとですね、おそらくアメリカブロック、中華ブロック、欧州ブロックみたいなことになるんでしょうけども、ここでもまた不幸なことにですね、我々北東アジアの一帯というのはアメリカと中華のブロックの間で挟まれるんですよね。その間で苦しむっていう未来っていうことになると思います。そういうことを考えるとやっぱり日本はこれからですね、これなんとかそういう方向に行かないようにっていう努力をしなきゃいけない。もうミドルパワー国ですからできる分には限りはあるかもしれませんが、やはり中国に対して、そんなことやったら本当に自由貿易体制崩壊しちゃいますよと、それでもいいんですかあなたという警告を発しないといけないし、一方ではアメリカのその保護貿易に対してですね、TPP11 だとか日 EU の EPA、これは私は政府がやったの正しい方向だと思いますが、そういうような形で自由貿易体制を保全するための努力みたいなこともですね、精一杯やっていかなきゃいけないんだろうというふうに思います。それで、禍々しい事態が全部避けられるという保証はないですけども、日本としてはやっぱりそうしていくしかないと、そういうちょっと難しい時代なんだなと。米中貿易戦争は決して一言ではない、我々にも大きな影響を及ぼす時代ということで、守っていかなきゃいけないなと思っています。以上です。はい、ありがとうございます。